どうも、こんばんは、NM です。今回は、東京グールリ・インボーク。リ・インボークフェスに揺るがぬ正義アモン・コータルということで、グールアモンが登場しています。早速、キャラの詳細の方を見ていきましょう。かっこいいですね。まあ、結構待ち望んだキャラだとは思うんですが、こいつですね、まあ、ステータス見ていこうか。HP が 12,235、攻撃力が 1,327。まあ、この2つはいいよね。で、防御力がね、233ってめちゃくちゃ低いんですよね。今まで一番低いのなんだろう、もうこいつ本当に下から数えて5本の指に入るぐらいじゃないかな。もしかして一番低いとかあるんだろうか。まあ、本当にフェスゲンキャラの中ではかなり低い方だと思うんですが、固有アビリティがアタックポイント S-4 アップですね。で、専属性キラー、トリプル S マイナスで、クリティカルアップ、ダブル S プラス。来たね。これまあなんか最近多いよね、このダブル S プラス、クリティカルアップの。で、人間キラー S プラスか。で、グールキラー GS。ということで、人間にもグールにも特攻を持ってると。まあ、基本的に強いのはグールですね。グール相手に強い。で、この専属性キラートリプル S マイナスが GS だったら、まあ、こいつも、なんかいたよね、最近。入るだっけな。なんか両方 GS 持ちみたいなやつ。いたような気がするんだけど。気のせいかな。で、スキルの方見ていきましょう。アモンのクイーン系、カグネ融合型。歪めていたのは俺もだ。レベル5。3ターンの間、敵単体の防御力 0.3 倍。来たね。敵前衛に攻撃力2倍のダメージを与えて、敵単体に、13倍のダメージを与える。だから、ドンドン。こいつも武器耐久値削りがないから、まあ、本当にアタッカーとしてだけの活用でしょうね。まあ、逃げ切ってことは本当に削れないな、全然。で、逃走ステータスはこんな感じです。SSB1 トリプル S プラスでスキルが11味方全体のクリカル発生率プラス 20%。 あ、これいいんじゃない。これってあれだよね、今でいう右角のさ、まあ2つ角で持ってんだけど、ナルカミとイグザで、アリマ2周年アリマ、2周年アリマと同じ効果だと思うんだけど、こいつが右角じゃねえと思うんだが、どうなんでしょうか。はてなはてなはてな、右角のステータスでもないしな。これ何のステータスなんだろう、これ。ただ、2周年アリマのね、右角っていうところは結構ミソで、あの右角がね、リーダーに置いとくと結構あいつ範囲広いし、いいんですよねっていうところで、まあリーダーも右角の方がいいんじゃないかなと俺は思うんですが、こいつはなかなか使えるスキルですね。はい、ということで今回はこいつを10連引いていきたいと思います。まあ提供割り見るか、一応でも多分。まあ、いつも通り確定枠で。だよね。うん。あ、3D キャラ見よう。3D キャラ。どうせ引けないっていう言い方もあれだけど、ま、3D キャラ見ておこう。あれ？これ、カグネ持ってない。カグネクイーン系融合型持ってないの？これ。なんかあれだよね。十字架みたいなやつになってたと思うんだけど。息子が父親を愛して何が悪い。すげえ感動するシーンなんだよね。俺マジで漫画最終巻のあのアモンが泣いてるとこと、ドナートが泣くとこ、マジで感動したんやが、銃像の次ぐらいに感動したわ。始まるのか。これあれだね、ルシマンのとこのセリフだね。かっこいい。じゃあとりあえず10連引いていきますか。そうだな、フェスは30個で弾けたんだな。忘れた。ナキの方も弾かなきゃな。もう本当に、ラスト目前だから、あと1ヶ月半でさ、出てくれるのかな、もしかして最終回のあの、十字架金木。古田も、格じゃ古田も出るのかな、どうなんだろう。おっと、捜査官か。なるほど、銃像ね。まあ、わりかし、なんか10連で来てくれるな、最近 SSR。はい、ということで、イラストはね、マジで好きなんだけど、防御力低いし、どうなんだろうな、アタッカーとしても、まあ、両方に強いからな、グールと人間と。っていうところで、店長、最近の店長、まあでも店長が強すぎたんだよね、今月は。はい、というわけで、今回はリ・インボケフェスに登場した揺るがぬ正義アモン・コータロー、グルバンアモンですねをガシャで10連だけ引くという動画でした。まあ確定枠まで引きたいんだけども、石も単発でしか売ってないし、120円をちまちま買うっていうのもなんかもうめんどくさいから、
とりあえず、はい、10連で終わっておきたいと思います。ではまた次回の実況動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。